NHK 営業サービス過去株というですね、NHK の子会社が存在するんですけれども、こちらの仕事がですね、まあ、受信料を請求したりであるとかですね、大家さんや不動産屋さんに手数料を払って新しい入居者にですね、NHK の契約を進めるであるとか、あとはあの電力会社、ガス会社に手数料を払ってですね、新しく引っ越してきた人に NHK の契約を進めるであるとか、いろんな仕事をしている NHK 営業サービス株という組織がございます。こちらはですね、毎月全国の1000以上ある市役所区役所に出かけていって、とある紹介をいたします。まあ、これは合法なんですけれども、何をしているかというと、その月の転入届、転出届を全部チェックしまして、その中に NHK の契約者がいた場合、どこに引っ越したかを追跡するんですね。ですので、一度 NHK と契約してしまった人は、毎月区役所、市役所を調べられ、どこに引っ越しても追跡されます、追いかけられます。私はこれを引っ越しストーカーと呼んでいるんですけれども、そういう仕事をやっている組織が NHK 営業サービス株であります。ここは解約の電話の窓口もしておりまして、亡くなった方、契約者が亡くなった場合、契約を解除したいとご遺族が電話しますとですね、4月に亡くなってんですか、ですが今月までの分は支払ってください、12月だったとします。その8ヶ月の間亡くなっていても受信料はもらえますよ、こんなことを言うんですね。さらにはですね、親御さんが高齢になって、高齢者施設に入るから家には誰もいなくなるんで NHK を解約したいんだ、そういうことを NHK 営業サービスに電話しますと、お父さんお母さんは施設でも NHK を見るんでしょと、だったら受信料を払ってください、こんなこと言うんですよ。施設のテレビは施設が受信料を払ってるはずであります。それでは二重取りではありませんか。ですけれども、これは NHK 営業サービスの電話を受けた方が特別人間のクズっていうことではありません。 NHK 営業サービスの電話マニュアルにそう書いてあるんです。契約者が死んでも金を払わせろ、施設に行っても払わせろ、これはですね、NHK 営業サービスのマニュアルにそう言いなさい、書いてあるんですよ。普通疑問持ちますよね。こんな毒舌なことを言っていいんだろうか、契約者に、思いますけれども、NHK 営業サービスの社員は8割が女性でありまして、NHK 絶対正義、日本が滅びても NHK は滅びない、日本国民は全員 NHK に受信料を払うべきぐらいに洗脳されており、何の疑問も抱かずに死んでも払え、施設に行っても払え、こんなことを言うそうであります。恐ろしい組織だと思いませんか。さらにはですね、ケーブルテレビから情報を得ております。 NHK 営業サービスは1件につき4500円の手数料を払ってですね、ケーブルテレビの新規契約者を毎日毎日教えてもらっております。専門の情報共有システムも組んでありまして、ケーブルテレビ各社のデータ変更は瞬時に NHK 営業サービスに届くようになっております。ケーブルテレビ契約したんだから、お宅にはテレビありますよね、そうやって NHK が乗り込んでまいります。皆様、マンションの規約かなんかでケーブルテレビには絶対契約ですなんていうところもあるやもしれません。そういうところは厄介であります。ケーブルテレビ会社から4500円で個人情報を買ってると、個人情報保護法的にどうなのかな、疑問を持ちますけれども、これはきっと総務省が特例で、いいことにしちゃってんだろうな。例えばですけど、 NHK 集金人に限り夜8時以降訪問してもお咎めなしと、これ借金取りなんかの場合ですと、夜8時以降に訪問しますと、場合によっては懲役刑あるんですよ。 NHK 集金人だけ真夜中の12時にお宅訪問してもですね、全くお咎めがありませんでした。これは総務省が後から出した NHK 集金人は販売行為でないからお咎めなしと、
わざわざ特別に省令通達出していいことにしちゃったんですね。私聞いた話では夜10時に来て同じ日の11時に来てまた同じ日の12時に3回来やがった。 NHK 主義になんというひどい話も聞いております。多分このような特別にいいよということでケーブル会社から個人情報を買っているだと思いますけれども、そこの業務をやっているのは NHK 営業サービスであります。NHK は NHK 営業サービスあっての NHK あっての受信料徴収だと自覚しておりまして、目立たぬよう目立たぬよう、例えばですけど NHK の子会社の一覧がある場合は必ず最後の方に載せております。 NHK 営業サービスを NHK は NHK 営業サービスを直接叩かれると飛び上がるそうであります。さらにはですね、渋谷で2回ほど3回かな、NHK スクランブルデモを開催したんですけれども、 NHK はお膝元の渋谷でスクランブルデモをやられることを非常に嫌がっているそうであります。相変わらず NHK に限らず民放テレビも一切報道しませんけれども、NHK はスクランブル放送ってどういうものか、いうのがですね、世間に知れ渡ることを非常に恐れております。結局は受信料払わないと砂嵐になって見えないっていうものなんですけれども、見たい人だけ金払えばいいじゃないですか。合理的だと思いますよ。今みたいにですね、忙しくて週に1時間しか見れない人と朝から晩まで毎日見てる人同じ料金って不公平ですよね。全くですね、スクランブル放送は見たい人だけ金払うと、サブスクリプション、でして全く公平なんですね。ですけれども NHK はスクランブル放送という言葉が世間に知れ渡ると、おそれいいじゃないか、なんでそうしないんだ言われることを恐れて、スクランブルという言葉を広めないように広まらないように、しております。 NHK がそのようにスクランブル放送を恐れる理由はですね、今のままでスクランブル放送を導入したら売り上げが半分以下になる、 NHK は崩壊するという調査結果がすでに出ているからであります。ですけれども NHK が自画自賛するようにですね、自分らが素晴らしい番組作っているという自負があるなら堂々とスクランブル放送にすればいいではありませんか。12月5日の NHK 経営委員会で経営理事がこんな発言してましたよ。受信料は番組視聴の対価ではなく、この素晴らしい NHK が存続するために負担してもらうお金ですと。そんなに自信があるんだったら堂々とスクランブル放送にすればいいではありませんか。そんなね、自信がないからスクランブルという言葉が世間に広げるのを恐れてるんですよ。汚い大人だなと、私もいい年ですけれども、つくづくそう思います。スクランブル放送と NHK 営業サービス株のお名前をなんとか覚えていってください。よろしくお願いします。